僕たちのよく見てくれているコンちゃんとコンちゃん、ケイちゃんが、ケイちゃん試合があるということで今日応援に来ました。ピリついているところですが、今日の意気込みをお願いします。話しかけないで待っていいですか。ペアに迷惑をかけないようにっていう、本当に謙虚な気持ちでいっぱいです。カモネマスです。サズメシンちゃんです。フリアです。今日は愛知県コオロギ運動公園テニスコートに来ました。よっか。ありがとうございます。懐かしいです ね、 ね、ここも大学時代、あ、知らないか。大学時代によく使っていた、ね、コートなんですけれども、今日は愛知県の県社会人があるということで、はい、こちらにやってきました。はい、なぜ来たかというとですね、はい、なんですか。僕たちの YouTube に出てくれているコンちゃんとコンちゃん、ケイちゃんが、ケイちゃん試合があるということで今日応援に来ました。今日は声変えてまで応援します。1回戦からも激強の愛知県なんで、うん、確かにね。あ、でもしかしたらコンちゃん、ケイちゃんも今日勝ち上がれば全日本社会人に出るということで、おこのストーリーがまだ続いていくということなんで、一応本部には確認が取れましたので、はい、相手が OK であれば試合でも流しにですよということなので、はい、その辺もやっていきながら、2人の応援にやっていきましょう。はい、意気込みお願いします。レッツゴー、レッツゴー、頑張って。今日は大会に出ると聞いたんで、はいはい、来ちゃいました。ありがとうございます。いや、ウォーミングアップ中ということで、はい、ピリついているところですが、今日の意気込みをお願いします。ピリついてます。話しかけないで待っていいですか。誰かに、誰かに。それ誰かやな、それ。まあ、僕も石川もだと思うんですけど、僕も石川もちょっと厳しい場所に入ったので、うん、とりあえず1回戦勝って、その次シードに勝てるように、まずは1回戦を大事にやっていきたいと。パッキーにいるということですね。パッキー、はい、頑張っていきたいと思います。まあ、ね、相手はね、1回戦が強いんで関係ないです。試合の様子もお送りしたいと思いますので、はい、あ、相手方に許可が取れればの話ですけど、そうだね、取れたら頑張ってください。頑張ります。レッツゴー、レッツゴおはようございます。おはようございます。誰ですか。ケイちゃんです。ケイちゃんです。はい、今日は試合ということで、はい、顔がちょっと引きずってますね。いや、めっちゃ緊張してますね。どんな気分ですか。ペアに迷惑をかけないようにっていう、本当に謙虚な気持ちでいっぱいです。じゃあ頑張ってください。はい、レッツゴー、レッツゴー。
目何時に見せた？いや、危なかったです。何歩でしたか？ファイナルの5、7、5。よく勝ったね。実際も緊張した？緊張しましたね、めっちゃ。次は誰ですか、対戦では？次はですね、なんと中川大友選手です。大シード、挑戦権を得たということですね。楽しんでやろうと思います。あんまり機会がないので。なかなかできないからね。はい、胸を借りる思いで頑張ってください。本ちゃん、惜しかったね。ナイスゲームでした。すいません、不甲斐なくて。いや、いい試合だった。頑張りました。本当に頑張ってください。今年も残念です。残念だ。十分や。十分です。お疲れ様でした。なんかバックが意味わかんないよね。レーザービーム多分スマッシュっすね。最後レシーブのはずがスマッシュとねかね。多分ネットの下から
スマッシュ飛んできた。やばい。このクラスの選手とやれるのに、なんかレシーブミスしちゃって、うわなんかごめん。こんアップにもならんよね、ごめんなさいっていう。でもいい機会でしたね、これは。めっちゃ本当に、もう楽しかったっていうか、本当に。帰って練習だ。練習しましょう。お疲れ。せっかくあんな練習したのに、こんちゃんと。結果は今年もベスト32ということで不甲斐なく、不甲斐ないわけじゃないんですけど、いや強いです。まあ試合の様子で見ていただいた通りだとは思うんですけども、またあのこういった形でまあいろんなね仲間が出るときは行きたいと思いますので、はい、誰か出るときは一歩ください。はい、はい、じゃあ次は松野さんの試合を楽しみに。僕はもう期待したいと思うんですけど、ね、また頑張っていきましょう。はい、バイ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 。